Hello everyone! ビッグブッダマンです。この動画は大掃除をやってみた動画です。今回はトイレの換気扇をきれいにしました。最後までご視聴よろしくお願いします。大掃除させていただきます。まず換気扇を取り外していきます。ほこりがびっしりついています。こんなはずでは。プロペラも外します。中もほこりがびっしりついています。掃除機である程度吸います。プロペラを完全に外します。筒の中をウェットティッシュで拭きます。きれいになりました。換気扇を洗っていきます。プロペラも洗います。
あとはウェットティッシュで拭きます。きれいになりました。取り付けていきます。大掃除完了です。最後までご視聴ありがとうございました。グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。